魔族の恥さらしは消えた。この場はこれでよしとしよう。ソニアさん。ソニア。かわいそうに。ヘルミン、よし行くぞベルゼリア城へ。調子が良かったみたい。ルシリス様のご加護を。諸悪の根源となる呪われた城レルゼリア城。城の最
まさか我々が、もっとも。そろそろ来るこ、そうだな。よし。迎撃の準備をする。我々が負ければ、迎撃準備が完了。みんな、よっレオレオン来たな、エルヴィン。レオン止められない。彼のようやくここまでたエグベルトお前らに面白いものを見せてやる。ジェシカさん、この城を待て、エグベルト。これは私とエルヴィン。甘いな。では私は私で。エグベルト、大丈夫かジェシカ様、無理はしないでくれ。すみません。エエルヴィンよ。レオンルヴィン、お願いレオン。すまぬな。違うわレオン。レオン様エルヴィンよ。バカな。レオン。